今回は始祖ユミルの生涯を時系列順に見ていき、その時々のユミルの感情を推察することで、ユミルが抱え続けた愛の苦しみとは何だったのかについて考察していきたいと思います。まずユミルは幼い頃にエルディア部族の長フリッツ王によって故郷を焼かれ、その奴隷となります。親を失い舌を抜かれたユミルは天涯孤独の日々を送っていました。そんな子供ユミルには2つの衝動があったと考えます。1つ目は自由になりたいという衝動、2つ目は誰かから愛されたいという衝動。この2つの思いが子供ユミルの根底にあったという前提で考察していきます。そして1つ目の自由になりたいという衝動から、ある日ユミルは豚を逃がします。不自由の象徴である家畜に自分を重ね合わせ、彼らを解放し自由を与えたらどうなるのかという子供の好奇心に近い動機であったと思います。逃げた豚の顛末は描かれていませんが、家畜として育った豚は厳しい環境下で生存競争を強いられることになるでしょう。もともと豚とはイノシシを人間が家畜化した姿であり、豚を野生に放すと全身に毛が生え牙が伸び、先祖返りしてイノシシ化すると言われています。また西欧諸国が植民地化した離島に食料として狩ることを目的に豚が放されたという歴史もあるそうです。そして同じくユミルもお前は自由だと解放されますが、豚を逃がした罪により片目はくり抜かれ、狩りの標的となり複数の矢傷を負います。自由を求めた結果、ユミルはその代償を負ったわけです。その代償は痛くて辛くて苦しいものでした。ユミルは死を覚悟し大樹の池の中に飛び込みますが、光るムカデが彼女に寄生します。そして恐怖による苦しみから逃れたいというユミルの気持ちから、より強くより巨大な不死身の体を生み出しました。とはいえユミルは自由を求めた末に払った代償の大きさからその行いを後悔し、無意識的に自由になりたいという意志が抑え込まれてしまいました。そのためユミルは無敵の力を持っていながら再び奴隷としてフリッツ王に仕え、道を開き荒れ地を耕し峠に橋を架け働きました。しかし自由の衝動が封じ込まれたことで、愛を求める衝動がユミルの中で強くなっていきます。そんな時フリッツ王から我の子種をくれてやるとの言葉を受け子供を設けたことで、フリッツ王と男女の愛を実現させたいという気持ちが芽生えます。ユミルがフリッツ王を愛した理由についてはこちらの動画で詳しく考察しているので、こちらをご覧ください。そしてそれまでは奴隷として王の命令に従いエルディア部族に富をもたらしたユミルでしたが、フリッツ王を愛したユミルが愛する者に必要とされる嬉しさからマーレを滅ぼすという非人道的な命令にも従い愛の証明を行いました。そしてフリッツ王を暗殺の危機から救った時、ユミルは彼から愛情のこもった言葉、もしくは男女の愛の象徴であるキスを欲しました。しかし返ってきた言葉は我が奴隷ユミルというものでした。この時ユミルは自分の愛が一方的なものであることを実感し、生きる意志をなくします。ユミルにとって愛することとは相手の命令に従うこと、相手のために尽くすことでした。これはユミルに根付いた奴隷根性に起因していると考えられます。もしくは言葉を話せなかったユミルはその方法でしか愛する気持ちを伝えられなかったのかもしれません。いずれにせよユミルにとって愛する者の命令に背くことは自分のフリッツ王に対する気持ちを否定することにつながります。それを認めたくなかったユミルはフリッツ王に従い続けるほかなくなりました。愛というものは時に人を縛り付け不自由を生み出すということです。しかしユミルは自由になりたい、自分を縛り付けているものから解放されたいという意志を子供の頃から持ち合わせていました。その意志は豚を逃がした罪で死にかけた時無意識的に抑え込まれましたが、それでも心の奥深くには残っていました。フリッツ王を愛するがゆえに束縛される状況から解放され自由になりたいという相反する意志が並存する状態に陥り、ユミルは苦しんでいたわけです。この愛の苦しみから逃れるため、ユミルはほんのわずかに残った自由になりたいという意志から起きて働けという命令に背き、自分の意志で死を選びます。これがユミルがフリッツ王にできる最大限の抵抗でした。しかし光るムカデを宿し不死身の体を持っていたユミルは完全に死ぬことはできず、死さえ存在しない世界道に魂が移りました。愛の苦しみを抱え続けたユミルはそこで我が巨人は永久に君臨し続けるというフリッツ王の命令に従い2000年間巨人を作り続けます。まとめると、ユミルが一度目に死にかけた時は恐怖による苦しみから逃れるため不死身の体を手に入れたが、その代わりに自由を求める意志が封じ込まれてしまった。そして2度目に死にかけた時は愛の苦しみから逃れるため自ら死を選ぼうとしたが、完全に死ぬことはできず愛の苦しみを抱えたまま道に逃れる結果となってしまった。そのためユミルは自由になりたいという思いを心の奥底に抱えながらもフリッツ王の命令に従い続ける
愛の呪縛にとらわれた存在になってしまったということです。つまりユミルは物理的な死以外の方法で愛の苦しみから解放してくれる誰かを求めました。そのために必要だったのが、まず自由の衝動を呼び起こすエレンの存在です。しかし自由になりたいという意志により巨人を作ることをやめる行為は、フリッツ王に対する愛を自分で否定することになります。何度も言ってきましたが、ユミルの根底にあったのは自由の衝動と愛の衝動の2つです。ユミルはフリッツ王を愛した上で自分も解放される結果を望みました。この愛と自由の両立のために必要だったのがミカサの存在です。ユミルが自分を重ねたミカサとエレンの関係性で愛と自由の両立が可能であることを証明してほしかったわけです。以前の動画でも触れましたが、始祖の巨人はフリッツ王を愛するユミルの気持ちから、進撃の巨人は自由になりたいというユミルの気持ちから生み出されたと私は考えます。そのため始祖の巨人は王家の気を引く者が宿せば全ての巨人を操れるという性質を、進撃の巨人はいついかなる時代においても自由を求めて戦うという性質を持っていました。またユミルが死ぬ間際に見る花びらの枚数が1度目は8枚、2度目は9枚となっていることから、増えた1枚は始祖の巨人を表していると考えます。なぜなら増えるまでの過程にあったのはユミルがフリッツ王を愛してしまったという出来事だからです。そして血の涙で濡れた1枚は進撃の巨人を表していると考えます。血の涙は自由の代償を象徴しており、豚を逃がして以降自由を求める意志が抑え込まれている状態を表しているのではないでしょうか。つまり一度封じ込まれた自由の衝動を再び呼び起こすためには、進撃の巨人を宿したエレンを座標に導く必要があったというところにつながります。そしてこのユミルの気持ちがエレンには理解できて、ジークには理解できなかったのはなぜだったのでしょう。まずジークは生命とは死という恐怖に支配された何の意味もないものであるという思想を持っていました。そのためエルディア人を恐怖による苦しみから解放する安楽死計画を画策していました。しかし始祖ユミルは恐怖による苦しみからはすでに逃れています。なぜなら光るムカデに寄生されたことで不死身の体を手に入れていたからです。ユミルが本当に苦しんでいたのは不死身の体でも防げない愛による苦しみでした。そして同じく愛による苦しみを抱えていたのはミカサです。エレンを守ることに執着するミカサはある意味エレンにとらわれた不自由な存在でした。そんなミカサのそばで過ごしてきたエレンはミカサを自分から解放してあげたいと思っていました。そんなエレンだからこそユミルが抱えていた愛の苦しみをも理解することができました。よってユミルは恐怖による苦しみを理解してくれるジークではなく、愛による苦しみを理解してくれるエレンについたのだと思います。しかしエレンは愛の苦しみを抱えていた張本人ではないため、なぜユミルがフリッツ王を愛したのか、愛の苦しみから解放するためには具体的に何をすればいいのか、ユミルの心の奥深くまでは理解できないと言っています。おそらくそれを完全に理解できるのはミカサだけだったのかもしれません。そこで次回の動画ではユミルが求め続けた存在がなぜミカサだったのか、なぜユミルの未練が解消されたのか、2000年後の君への本当の意味について考察したいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画は現時点での私の解釈をまとめたものです。理解することを諦めない姿勢で今後もさらに考察を深めていきたいと思っているので、ぜひ次の動画をお待ちください。